といい生活を望んだ。俺も同じか。ポチタがいる幸せだけじゃ満足できなくて、もっといい生活を夢に見たんだ。そうか、みんな夢見ちまうんだな。じゃあ悪いことじゃねえ。悪いことじゃねえけど、邪魔すんなら死ねえ。さすがに食い殺しは死ぬだろう。さっきの雑魚悪魔が体を乗っ取ったのか。仲間だな。こっちからだ。邪魔。あんたたちの方は心まで悪魔になっちまったみてえだな。デビルハンターとして雇われてるからには悪魔はぶっ殺さねえとな。そっか、てめえら全員殺せばよ。